はい、皆さんこんにちは。動きの骨研究所リハビリセンター理学療法士の西川和弘です。今日は運動をするときに気をつけておきたい運動のイメージ、これについて少しお話をしていきたいと思います。このような YouTube 動画、これをですね、普段はライブで行っております。皆さんライブがいつ行われるかわからないというような方はチャンネル登録をしていただけましたら、そちらの方に通知が行くようになりますので、ぜひチャンネル登録お願いします。そして動画を見てるけどもうまくいかないよという方は、私たち公式の LINE もやっておりますので、公式 LINE の方にご相談内容を送っていただけましたら、個別的にまたメッセージのやり取りをさせていただきます。ぜひそちらでのご相談もお待ちしております。では本題に入っていきましょう。はい、では今日は運動イメージということについて少しお話をしていこうかと思いますが、皆さんイメージと聞いたらどんな風に感じたりとか想像したりするでしょうか。はい、ではですね、例えばですが、肘の動かしている感じをイメージしてくださいという風に私が問いかけた時に、皆さんはどんなイメージをしていますか。ある人は肘がこのように曲げ伸ばしをしているような動き方をイメージするかもしれません。他の方は肘を曲げた時のこの力こぶがギュギュッと寄ってくる感じ、そして伸びる時には筋が伸びているような感じをイメージしたりするかもしれません。このように一人一人イメージの仕方が実は違ってたりするんです。運動していく中で大事なのは、自分の体で感じている感覚をイメージすることが大事なんです。足の裏だったり今の肘だったりをイメージして乗せようと思ってても、視覚的な映像のイメージではなくて、自分の体で感じる感覚を想像してイメージすることが大事なんです。こちらで動かしてたこの肘が縮んできてシワが寄ってくる感じ、そしてシワが開いてスーッと伸びるようなこの感じを、じゃあ麻痺側でも良い側で解除しながら動かすときに、ちょっとイメージをしながらですね、ゆっくり肘の折れ目が曲がってお肉が寄ってきてるな、あー分かる分かる、そして動かすときにはゆっくり肘の部分のお肉が伸びてきている、このような感じをしっかりと感じることで、脳から筋肉に指令が正しくいって緊張が緩んだり、逆に緊張が入ってきたりします。ですのですごくイメージって大事ですし、イメージするときには動かすのは本当にゆっくりです。ただイメージできたからといって動かすだけでは、これは脳から筋肉に伝わるまでに間に合ってない、早すぎてしまうんですね。ですのでゆっくりしっかりイメージしたものを確認しながらしながら動かしたり伸ばしたりしていく、こういうことが練習の中で正しくできているかが非常にポイントになってくるんですね。普段私たちが感じる練習などをお伝えしていますが、その時もただ感じるだけではなくて、しっかりとそれがイメージしながらできているか、ね、映像的なものではなくて自分の体の感覚を介したイメージができているか、それをチェックしてやってみましょう。またわからなければ先ほどもお伝えしたように LINE の方で聞いていただいたら、皆さんに合わせた感覚の捉え方とかリハビリの仕方をお伝えしていきますので、ぜひそちらもいつでもご相談お待ちしておりますので、よろしくお願いします。